にちは、もとこです。本日ご紹介する作品はこちらのワンハンドルのブロックチェックメッシュのバッグをご紹介したいと思います。こちらはキーティのオンラインショップがリニューアルした記念に作られた作品となります。何が記念なのかっていうとですね、こちらまずキーティのブークレのベージュを使ってるんですけど、その中にこうチラチラと見えるこのピヨピヨとした糸が見えると思うんですが、こちらを限定で、作らせていただきました。これがですね、こちらの2色の糸になります。こちらが Stay with me シリーズのかすりという糸になります。なんで Stay with me かっていうと、これかなり細い糸なんですね。もちろんこれだけでも編もうと思ったら編めるは編めるんですけど、これをこう引き揃え用に用意しました。要はファンシーヤーンということで、お手持ちの糸、シンプルな糸をちょっと表情を加えてくれる、そんな楽しい糸になっております。なので Stay with me そばにいたいみたいな、Stay with me そばにいてねみたいな意味にしました。で、こちらがかすりなんですが、かすり染めの2色のかすり染めの糸を1本にまとめて引き揃えて、年始しています。こんな感じ。こちらがミント、見えるかな、こんな感じ。これがミントカラー、かなり淡い色なんですけど、オレンジとかペールトーン、水色とかミント、ペールトーンが見えてくるような色で、こちらがパープル調なんですけど、パープルとピンク、そしてグリーン系の糸を引き揃えています。こんな感じでピヨピヨって見えるかなそう、こんな感じの糸になっております。なので今回私はブークレと引き揃えてこの2色使ったんですけど、本当お手持ちの糸でも、おすすめなのでぜひ使ってみてください。すっごく可愛くなって、特にこの春夏、今の季節すごいぴったしなカラーリングができたんじゃないかなと思っております。はい。で、オンラインストアではこちら1本 30g で販売をしております。ぜひぜひご確認ください。そしてですね、作品の方またさらに追加で説明をします。ということで、ベージュとパープルをオンラインストアで販売しています。パープルの方にミントの柔らかい方のペールトーンの引き揃えで、ベージュの方にパープル系のちょっとピンクとかパープル系を引き揃えて、アクセントにビーズをつけています。こっちがブラウンのビーズ、ちょっと大人っぽい雰囲気ですかね。で、こっちがちょっと柔らかい爽やかな感じでグリーンで、ポイントとしてはこの足につけたお花にもビーズがついていて、こうやって垂らして使ってもいいし、ちょっと中見せたくないとか形変えたい時はここをリボン結びとかにしてこんな感じで持ってもすごく可愛いと思うので、いろんな持ち方を楽しんでいただけたらと思います。で、動画の中でもちらっと説明してるんですけど、こちらの柄がですね、もともと結構前にバッグを2種類作ってたんですね。そちらの柄を活かして作りました。それがこちらですね。こちらのバッグとこちらのバッグ、こちらがだるまさんのリネンラミーコットン並太、こちらがフースさんのテリアという糸を使ってます。両方ともすっごい可愛くて、編み図まだまだ販売しているので、もうほんとこの編み図で別の糸で編んでもいいし、このブークレとこのかすりでこういう形で編んでも可愛いし、とにかくなんかいろんなバリエーションでこれから展開して、皆さんの編み物ライフがもっと楽しくなるなと、いいなと思ったり、やっぱ柄が可愛いので、こういうね柄可愛いので、なんか1回で終わるんじゃなくて、ちょっとみんな腕が1回で終わるんじゃなくて、いろんななんかこう柄もこれからも使っていきたいななんて思っております。ということでですね、オンラインストアの URL が変わります。その URL は、概要欄にも記載するし、インスタグラムのトップのプロフィールの URL にも記載しますし、いろんなところで新しいショップの URL 記載しておきますので、ぜひそちらからご覧になっていただけたらと思います。はい。それでは、全部説明したかな。それでは編み始める前に、概要欄に先ほどお伝えした URL、道具何使った糸どのくらい使ったや、チャプター、目次代わりのチャプターなどなど記載するので、もしよかったら見てみてください。それでは編んでいくぞ。本日はこちらの糸を使って編んでいきます。キーティのブークレ、そして今回オンラインショップリニューアルに伴って新しく企画したこの Stay with me という糸になります。こちらの Stay with me、 これからいろんな種類の糸を出していこうと思ってます。
こちらのお色、これとこれを引き揃えて、使用する針は7号針。そして2色作ろうと思っていて、動画の途中からはこっちのベージュとこっちのパープル系の色を引き揃えたこちらを作っていきます。で、編み図なのですが、以前過去に作ってすごく人気だったこちらの作品たちと同じ柄を使って作っていきます。これが冬のバッグで、いつかな、2023年頃に作ったやつですかね。そしてこちらが2024年頃かなに作ったすごく人気のあった柄なので、こちらを使ってまた違う形のバッグ作っていこうと思います。それではこんな感じで2種類の糸を引き揃えます。ちなみにこっちの Stay with Me のこちらの糸はこんな風に2本が1本になってます。これも同時に2本同時に引き揃えてください。こんな感じで3本を引き揃えます。そしたらこの糸を鎖編みします。鎖編みで108目作り目をしていきます。1、2、3、4、5で、もしもうちょっと大きくしたいって方は18の倍数で増やしていってください。で、バッグなので多分左右対称というか偶数ずつ増やしていくといいと思うので、もし増やすのであれば36目とか増やしていくといいのではないかと思います。それでは作り目108目編みます。はい、108目編めました。そうしたらこの鎖を輪にします。で、輪にするときにこの鎖がくるくるねじれないように確認してから針を鎖の1目目に入れて、ここに引き抜き編みをします。これで輪ができました。それではまずは1段目から編んでいきます。立ち上がり鎖1目を編んだらすべての目に細編みを編んでいきます。はい、それでは編んでいきます。立ち上がり鎖1目を編んだら引き抜き編みをした作り目の1目目に針を入れて細編み、そこから1目ずつ細編みを編んでいきます。で、この時に鎖1本と裏山を拾います。鎖1本と、分かりますかね、裏山を拾って細編みも108目編みます。108目編めたら1目目の細編みの頭に針を入れて引き抜く。これで1段目が完成です。それでは2段目から模様を編んでいきます。3段ごとに同じ模様を編んでいきます。で、これが交互になるので6段で1模様という風になっております。で、最初の2段目はここ全部長編み、3段目4段目が、引き上げ編みという風になります。で、立ち上がり鎖3目編んで長編みで2目飛ばして長編み、鎖1目長編みを編む。で、長編みを1、2、3、4、5、6、7、8、9目編んだら、またここと同じ模様を3回編んで、また9目という風に編んでいきます。それでは2段目編んでいきます。立ち上がり鎖編みを3目。で、先ほど引き抜き編みをした前段の細編みの1目目に長編み。で、2目飛ばして、次の目に長編み、鎖編み、長編み、そこから今度1目飛ばして続けて長編みを9目編んでいきます。1、2、3と。そしたらまた1目飛ばして長編み、鎖1目長編みで2目飛ばしてという風に、模様を編んでいきます。
2段目も編み終わりました。そしたら最後に1目目のここ長編みを編んだ前段の1目目にまた針を入れて長編みを編みます。そして立ち上がり鎖3目の3目目に針を入れて閉じる。これで2段目が編めました。それでは3段目編んでいきます。3段目はですね、まずここの長編みと鎖編みと長編み、ここの部分まで同じ編み方です。立ち上がり鎖3目を編みます。そして長編みを編む。で、ここは前段の鎖を側ですくって長編み鎖編み長編みで、次からちょっと編み方が変わります。次から裏引き上げ編みをしていきます。長編みの裏引き上げ編みを9目編みます。前段の長編みの足を裏側からこのように拾って、この足に長編みを編みます。これが裏引き上げ編み。すべての長編みの足を拾って裏引き上げ編みをしていきます。こうすると長編みのこの前段の頭が手前側にかぶってきて、ここに筋のような感じで現れます。で、また次の段は前段の鎖編みを、次の模様ですね、は前段の鎖編みを側にすくって編みます。これを繰り返して編んでいって、4段目も同じように編みます。4段目まで編めました。それでは5段目以降編んでいきます。基本的に編み方も同じです。この3段のうちの最初だけ長編みで、その次2段は裏引き上げ編みで、ここは長編み鎖長編みを繰り返していく。で、ここちょっと間閉じて、ここ後で修正するんですが、間閉じてますが、前段が鎖の時は側で拾ってっていってください。編んでいきます。それでは編みます。立ち上がり鎖3目で、前段の長編みに1目編む。で、また前段の長編みに1目で、前段が鎖のとこは側ですくって長編み、前段が長編みのところは長編みという風に編みます。で、こちらの長編みの裏引き上げ編みの部分も1目飛ばして次の目に長編み鎖編み長編み、2目飛ばして長編み鎖編み長編み、こんな風に編んでいきます。1、2、3、4、5段目まで終わりました。そしたら6、7段目ももう同じように編んでいきます。前段が長編みのところは裏引き上げ編みで編んで、前段が長編み鎖長編みのところは長編み、間の鎖を側ですくって長編み鎖長編みという風に編んでいきます。で、これを図案通りに編んでいきます。20段目まで編み終わりました。こんな感じでチラチラとかすりの糸が出てきて、すごく可愛く仕上がってます。そしてちなみにパープルはこんな感じ、ダークカラーのパープル木にこの柔らかい色が
チラチラ見えてくる感じですね。こういう2色展開にしてます。それでは20段目まで編めたら一旦糸をカットして糸始末をします。ここはキュッと引き抜いて止めて糸始末。それではハンドルをつけていきます。ここの部分にこう三角になるようにして、こちら側とこちら側同じ位置にハンドルを2本編んで、ハンドルのてっぺんを結んでというか剥ぎ合わせてワンハンドルにしていくという風にします。ハンドルの図案がこちらです。で、今ちょうどこの図案のここがすべて立ち上がっている場所、本体が立ち上がっている場所ですね。になって、で、ここもちょうど半分というか、サイドの脇の部分になるところです。この点線なんですけど、山折りと谷折りで書いてます。ここ山折り、谷折り、山折り、山折り、谷折り、山折り。こちらを目印にしてハンドルを編んでいきます。ここで一旦糸をカットして、こちらの位置に糸をつけます。ここがサイドですね。で、図案でいくと、ここのこの V になっている一番右側、ここに糸をつけて、一番1ブロック、2ブロック、3ブロック、ここが V の部分、ここが長編み9目で、またここが長編み鎖編み長編みの部分、ここまでハンドルを編みます。はい、それでは糸をつけて編んでいきます。鎖編みを2目で長編み、ここが長編み2目一度の編み方になっていて、これで斜めに減らし目をしながら斜めにしていきます。次からは前段の模様に従って編みます。長編み、鎖編み、長編み、長編み、鎖編み、長編みと編んで、ここまでですね、模様を編んでいきます。そして最後は長編み2目一度で編みます。ここに編んでいきます。長編みを途中まで。で、また長編みを途中まで。そして2目一度。これで減らし目ができました。それでは次、ハンドルの2段目。これを裏返します。ここからこの2段目を編んでいきます。鎖2目編んだら、ここ前段の鎖編みを側ですくって、長編み、鎖編み、長編みで、また図案に従って模様を編みます。で、今度これ裏を見ながら編んでます。バックは筒状なので全て表を見ながら編んだんですが、ハンドルの部分は平編みで編んでるので、今裏返して裏を見ながら編んでます。ということは、この図案はここ裏引き上げ編みなのですが、裏の反対は表ということで、ここは表引き上げ編みを編みます。先ほどまでこの裏側から足を拾ってこう編んでたと思うんですが、表引き上げ編みは表側から前段の長編みの足を拾います。このようにして。そうすると表から見た時に裏が出ると。表裏なんかごちゃごちゃっとしちゃいますが、とにかくこの裏から見る段、このハンドルの2段目、そして8段目に当たるんですかね。確か8段目も同じように編みます。とにかく裏から引き上げを編むときは表引き上げ編みを編むというように覚えてください。2段目も編めました。そしたら次3段目、今も立ち上がり
鎖2目編んじゃったんですが、もうこういった形で両サイド減らし目をしながら5段目まで編みます。で6段目からこの11段目までは減らし目なしで編みます。全体図このような形になります。それではハンドルを、編んでいきたいと思います。ハンドルが2本編み終わりました。それではですね、ハンドルつなげます。それではハンドルを剥ぎ合わせていきます。このすべての上端拾って細編みで編みます。で糸端結構長めに残してる方はこれで編めると思います。ちょっとこれだと足りないかなと思うんですが、一旦これで編んでいきます。こんな感じで一番端に糸をかけて立ち上がり鎖1目で、また同じ場所に針を入れて細編みで、すべての目にもう針を入れて細編みを編んでいきます。これだともう足りないので、私は糸を出します。こんな感じで細編みをすべての目編んでいってください。で前段鎖編みのとこは即で拾って大丈夫です。ハンドルがつながりました。それでは次はバッグのお底閉じます。ではですね、この底を図案通りに畳みます。山折り、谷折り、山折り、ここ山折り、谷折り、山折り、この模様を目安にすると分かりやすいです。ここ123模様で、ここも123模様、全部の面が3模様で、ここと内側のこの谷の部分は突き合わせになります。でこのバッグの底の鎖1本余ってると思うので、その1本を拾って細編みしていきます。それでは編みます。この一番端に針を入れます。で4箇所とも針を入れて編んでいきます。位置はしっかり図案で確認して編んでいっていただけると良いかと思います。細編みです。糸をつけて鎖1目、そして細編みで編んでいって、このすべてのこの鎖1本を拾って編んでいきます。ちょっと位置間違えちゃいそうだなとかずれちゃいそうだなって思う方は、しっかりリングなどを使って位置を合わせながら確認しながら編んでいくと良いと思います。こんな感じで4本拾って細編み、糸が結構しっかり太いので拾う場所見やすいかなとは思います。こんな感じで拾っていきます。こんな感じでバッグの底が編み終わりました。それでは縁を編みながらビーズをつけていきます。立ち上がり鎖1目編んだら細編みを2目で、基本的にこの細編み4目編んだら鎖3目のピコット、細編み4目編んだら鎖3目のピコットを編んでいきます。でこの鎖3目のピコットの2目目を編む時にビーズを通していきます。でそれでこの指定の位置に編んでいって、ここピコット編んだら細編みで、反対側にぐるっと来て細編みピコット細編みとずっと編んでいきます。それではまず最初にビーズを通します。でここから縁編みはこのブークレ1本で編んでいきます。で結構細めのこの針だとビーズ通ります。なのでこんな感じでビーズを通していきます。でぐるっとで20個つけます。なのでもし数え間違いがないように22個ぐらい通しておけばいいかと思います。それでは、編んでいきます。このハンドルとこの脇ですね、脇の方から
脇のサイドの中心のところに糸をつけて編んでいきます。はい、こんな感じで糸をつけて立ち上がり鎖1目細編み編んで、隣の長編みにも細編みを編みます。そしたら鎖編みを1で2目めの時にビーズをつけます。こんな感じでビーズも添えて2で3。そしたらこの先ほどしたこの細編み、この鎖編みの根元にある細編みの頭の鎖手前側1本と細編みの足1本に針を入れます。でここに引き抜き編みをしてピコット編みます。でまた隣の目に細編み、鎖編みのとこは側で細編みで、長編みに細編み、長編みに細編みと。で細編みを4目編んだらまた鎖編みを3目で2目めでビーズを通して引き抜いてピコット、これを繰り返します。こんな感じで図案通りにバッグの縁ぐるっと編みます。それでは最後仕上げにここに紐を両サイドにつけます。でお花の先にビーズをつけていくので、ビーズに、糸にビーズを8個まず通します。こんな感じで先ほどと同じように通していきます。それではお花編みます。まずは鎖編みを5目編んで1、2、3、4、5、5目編んで1目目に針を入れて輪っかに引き抜き編みをして輪っかにします。でここから立ち上がり鎖1目細編みを編む。で鎖斜めの花びらを作るのですが4目目ですね、4目目で、ビーズを通します。鎖3目編んだら4目目でビーズ通してまた123、これで全部で7目ですね通りました。たらこの輪っかの中に針入れて細編み、これを花びら8枚分編みます。123で鎖4目目でビーズ123、そして輪っかに細編み、こんな感じで編んでいきます。花びら8枚編めたらこの最後の1枚編んだら1枚目を編んだ最初に編んだこの細編みに針を入れて引き抜きます。でここから鎖編みを40目編みます。12345とこんな感じで40目編んでいきます。40目編めたらちょっと長めに糸を残してシュルシュルっとこれを2本編みます。お花2個できました。そしたらここの脇に縫い付けます。すっごい引っ張ったりすることはないとは思うんですが、ちょっと結んだりとか垂らしたりして、楽しめる感じにしたいなと思います。バッグの中をね、ちっちゃいバッグ、そんな大きいバッグじゃないんですが、ちょっとバッグの中をあんまり見せたくない時はこの内側で結んだり、ちょっとカジュアルに持つ時はブランと垂らしたりしてもゆらゆらして可愛くなると思います。こんな感じでつけました。こんな感じで完成です。それでは最後にネームをつけていきます。このバッグの内側につけます。ネームつきました。それではサイズを測ります。
横幅がこのバッグの上端で29センチで、高さが、ここからなので、ここからこの下の閉じたところまでで20センチで、ハンドルの高さが14センチとなります。重さです。ちょっとビーズもついてるんですが、ビーズ含めて 124g となっております。ブークレ2玉で、Stay with me の、コーンの分ですね。あれが1本で完成です。いかがだったでしょうか。ワンハンドルのブロックチェックバッグ、ぜひぜひ使ってください。これが編み上がった状態。これ何も入ってない。これがちょっと中に荷物が入った状態。気持ちね、中にやっぱ入れるとちょっと伸びるんですが、このくらいのサイズ感、結構ちょうどいいサイズ感なんじゃないかなと思います。ぜひぜひ編んでみてください。めちゃめちゃ可愛いのでおすすめです。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またねー。キーティキーティキーティの書籍3冊現在発売中です。ぜひぜひそちらもご覧になってみてください。